どこで教習所取られたんですか？はい、教習所はどこで？山科です。あ、山科、はい、知ってます？知ってますよ。うち、いろいろな教習所の先生来られますんでね。そうなんですか。はい、旦那さんかっこいいの乗ってるね。CB の1100。ありがとうございます。最高。このマフラー好きでね、昔の法案を彷彿させるんですよ。次、うちのバイクはもう40年も前のバイクなんでね。あ、さっきのビデオでやったの。そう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 、あのフックが乗って喜んだったやつです。フックが、はい、もう40年も前のバイクなんですよ、それ。いや、いいですよ。僕はそれがあれなんで、ちゃんと道路を出て車も止めますからね。そうなんですか。はい、ね、私ね、まだ U ターンがね、怖いんですよ。いや、いっぱい乗らな慣れません、これは。そうですか。うん、あ、おばちゃんが顔出してる。ちょっと、今日はお腹いっぱいして、次また来た時、ありがとうございます。またお待ちしてます。16、17テレビの方見ておいてくださいね。え、なんかいつしゃるんですか？16がおはよう朝日です。あ、私いつもおはよう朝日です。つい出てきますんで。16日、あ、で17日がよういどん。よういどんも来てます。私出てきますんで。有名人ですね。いやいや全然、この間セノブラ出ましたしね。え、セノブラ、セノブさんがブラブラするやつね。はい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 、その前がマルコポロリ、はいはい、で探偵ナイトスクープね、週一。これが去年と今年にかけてるもんです。探偵ナイトスクープも私好きでね、よう見てる。この間先出たでしょ、あっちのやつね。桂小枝さん、終わったんですね、あれ。あ、もう終わりました。5月の3日に流れましたんでね。あ、ほんまに。うちのやつは週一は中山秀さんが宣伝してくれはりましたね。へー、有名人ですね。全然ちゃいますちゃいます。すごいな。あの辺小枝さん写真写ってるでしょ。明日、いや、あれは去年の分です。はい、一応去年と今年の分だけ変えたんですよ。はい、変えちゃうとキリないんだよね。すごいな。ひっくり返らないように気をつけない。了解です。チェック入れときます。どうくさいって恥ずかしい。だからここ立っとったらね、みんな写メ撮っていくんですよ。はい、OK です。